きなひまわり。大学の時飲んでたスパークリングウォーター。あー、満足満足、さまさま。Hi everyone、 ケナだよ。今日はトロントで私が一番古着屋さん行く場所を紹介します。今トロントなので夏でめちゃくちゃ暑いからちょっと見えるかどうかわかんないけど、早速行きましょう。ここはケンジントンマーケットって言って、よく大学の時ここで古着屋さんの場所でうろうろして、いつもいろんな洋服とか買ってます。だから今日はここの紹介をします。Let's go! 今日は本当に暑いので、もう30度ぐらいかな。トロントでもこんな暑さ初めてかな。いっぱい古着屋さんがある。外にもちょっと洋服置いて、あとは中入ってったらもっと置いてる感じですね。全部ここら辺はなんかすごい可愛くて、全部なんかおしゃれなタウンハウスみたいな感じでセットアップになってる。ここよくブーツとか買いに行く場所です。ここの古着屋さんはよく可愛い靴とかブーツがあって、よくトロント大学に行ってる時にVibram っていうソール、靴のブーツのソールがすごい良くて、ここのお店がそのミリタリーブーツって言って、ソルジャーズとか履く靴をブーツを買って、そしてそれがもうずっと履いてて、トロントすっごい寒いから、その靴そのブーツをもう毎日ぐらい履いてたかな。冬の時本当に寒かったから、そしたら足が寒くならないからすごい良かった。あのブーツすっごい好き、だからここでよくブーツとか買いました。そして今回はこの赤のカウボーイブーツ買いました。すっごい可愛い、すごいなんかレザーがカチカチで、やっぱり最初履くのにちょっと痛いけど、ずっと履いてたら馴染んでくるから、この真っ赤っかのブーツをなんか探してた。トロント行く前にやっぱりトロントでブーツとか買うのが好きだから、この間っていうか大学生の時は白のカウボーイブーツ買ったんだけど、今回は赤の買いました。すごい可愛い。ここもなんか日本風のシャツ置いてある、かわいい。ここもいっぱい食べる場所とかあって、タコスとかが美味しい。あとで食べ行こうかなと思ってるけど、あとはフレッシュジュースとか、スム
スムージーとかいっぱいある見えるかどうかわかんないけどすごい面白い。でも今日本当に暑い、めちゃくちゃ暑い。すごい喉乾いてるからやっぱりなんか冷たいもの飲みたいからこれよく大学の時飲んでたスパークリングウォーター、これ見たことない味だからちょっとトライしてみよう。あとお水。マーケットでいろいろなんかすごいいろいろすごい体にいいものが売ってる場所で面白い。あれカレー味噌おかずチリ味噌何これ、なんか日本風、なんか食べるラー油みたいな感じだね。面白い。爪が長い。今回行かなかったけど、すごい美味しいジュースの店があって、すごい暑い時とか、喉乾いてる時にフレッシュジュースとスムージーがいっぱい置いてある場所があるけど、今回はなんかすごい喉乾いてたからそのまますぐスパークリングウォーターとお水買いましたけど、でもよくここら辺にあるスムージーの場所とかいっぱいあってすごいすごい美味しいです。いっぱいサングラスも売ってる場所です。今タコを頼みました。結構音楽が大きいから聞こえるかどうかわかんないけど楽しみ。友達がタコのタコとなんだっけ、コード、ブラックコード、銀玉だっけ、日本語だと。そしてお肉、ビーフ、美味しそう。で私はマッシュルームとカクテスのタコと、そしてエビとフォーチューナーのタコ。こっちが一番美味しい。私いつも頼むけど、これは初めてだから楽しみ。イエーイ。ここのタコのお店が、タコスのお店がめちゃくちゃ美味しいの。本当に美味しい、ここのタコスは。そのカクテスとマッシュルームのタコは珍しくすごい美味しかった。この間じゃない、今度行くときに絶対頼むと思う。すごい美味しい。ごちそうさまでした。そう。Oh my god。めちゃくちゃ美味しかった。でも超お腹いっぱい。満足、様々。
これからもうちょっとうろうろして、そして帰ろうかな。トロントのケンジントンマーケット大好き。やっぱりいろんな美味しい食べ物の場所もあったり、そして面白いお店とかあって、もう古着屋とかも全部あるから、本当に面白い場所、すごい好き。そういう場所がなんか日本の、日本っていう下北かな、そこら辺なんか若い人たちが多くて、そしていっぱいファッションとかカルチャーとかアートとかもあるし、本当に大好きな場所です。今回は卒業するときに使える英語を紹介します。 No.1 Graduation Ceremony。 Graduation Ceremony は日本語だと卒業式って言います。それは大学と高校でも使えるグラデュエーションセレモニーです。 No.2 Congratulations on your graduation は、卒業式おめでとうございますっていう英語です。あとは3番 Third, last one Wishing you all the best for your future は、これから人生頑張ってくださいっていう、フレーズです。よく卒業した後の、まあ、人たちとかに言う Wishing you all the best みたいな、これから頑張ってくださいの3つフレーズです。今回みんな見てくれてありがとう。あと今年卒業した皆さんに Happy graduation and congratulations また